リングフィット。これとフィットボクシングってどっちがいいんでしょうね。最近の素朴な疑問です。どうでした？ティクでございます。今回はですね、本の感想動画ですね、上げていきたいなと思います。はい。ようやっと読んでる小説一つシリーズ完結させることができましたね。タイトル見ていただいて分かってると思いますが、その本について語っていきたいなと思います。スマホケース新しくしました。透明にするとすごくなんか画面が明るくなったように見えますね。紫色のこの綺麗な感じもですし、側面のピンクゴールドの感じも見えていいですね。このギャラクシーのやつ色めっちゃ好きです。はい、こちらビブリア古書堂の次元本7ですね。何だっけな、しおりこさんと果てない舞台ということでございまして、こちらの本を今回読ませていただきました。はい、表紙に書いてある黒、白、赤、青、この4冊の本っていうのは本編にとても大きく深く関わってくる本でございます。はい、こちらの感想を述べさせていただけたらなと思います。はい、一応今回も本のね感想動画は本当にねカンペ作っておかないと言いたいこと何も言えなくなっちゃいますんで、カンペ作ってありますんで、ちょっとカンペで読ませていただこうと思います。今回ね、その一つのシリーズが終わったってことでめちゃめちゃ長くなっちゃって、すごくまとめるのに苦労いたしました。そのまとめたのをお話しできたらなと思います。はい、まず何からいこうかなと思ったけど、いつも総評から言ってたかなと思いますので、総評からいかせていただこうかなと思います。はい、今回このビブリア古書堂シリーズの第7弾目という形になりますけれども、ヒロインしおり子、そして主人公の大輔、この2人の物語の結末まで描かれてるわけですけれども、結末としては非常に私は満足です。面白かったなと言えるかなという形ですね。正直気になることがないわけではありませんが、2人の物語としては非常に良かったんじゃないかなと思います。今回ネタバレなしで話すのはとても難しいなと感じてて、できるだけしないように喋りますがちょっとしてたらごめんなさい。一応文字で自分で感想とかこう話すことをまとめた限りはネタバレはしてないと思います。今回ね、そのあんまり著者の方は本編と後書きとかそういう部分でそういう書き方はしてないんですけど、どちらかというと私最初読み始めた時はこの本はミステリー、いわゆるミステリーっていうのに分類される本だなというふうに思って読み始めたんですが、まあ著者はそう表現してないんですよ。著者は一回もそのミステリー小説ですみたいな感じの書き方はしてないんですけど、まあいわゆるこう大きい謎とかがこまごまあってその謎を解決していくっていう観点からいくと、まあ割とミステリーっていう分類できるかなというふうに思いましたけども、今回はそのミステリーっていうジャンルじゃ完全になくなったと思います。この7巻に関しては一応大きいその謎はあるんですよ。この1巻通して1冊通しての中に謎っていうのは用意されてはいるんですけれども、なんていうか、どちらかというとこの7巻っていうのは主人公とヒロインの2人の結末、この物語に終わらせる一つの区切りをつけるための巻って感じです。そのためにわざわざ書かれた本っていう感じがしましたね。印象としては謎はあくまでもその過程のためのおまけっていう感じが私は読んでてしました。うん、で2人で選んだ結末、まあこれについては詳しくは言いませんが、まあお付き合いしてるわけですよ。この7巻まで来るまでの間にこのヒロインとね主人公ってもうお付き合いしてるわけですけども、この2人がどういう結末を考えたのかっていうのは、ここまでのシリーズ読んでると私はすんなりと納得いったかなって感じですね。ああなるほどなっていう感じでございました。はい、でこのビブリア古書堂シリーズナンバリングされてるのはこの7まででここで終わりかなと思ったんですけど、電子書籍をこうやって読んでて読み終わると次の巻はこれですっていうのが出てくるんですよ。出てきたんですよね。と思ってパッて押すとですね、このビブリア古書堂シリーズはなんとこの2人の、まあもう見たらすぐ分かることなんで、もう表紙見た段階で分かっちゃうんで、あのこれはネタバレじゃないと思いますけど、2人の子供がいる話が、実はこの後続いてるんですよね。まだシリーズとしてあるということで、子供の名前はもうね、扉子ちゃんっていうんですけれども、扉子ちゃんだっていうのは、ね、読み仮名振ってねえからちょっと見てなかったけど、扉子だと思います。ドア、扉っていう字に子供やったんで、っていうこのシリーズが実はあるんですよね。この後続いてるということでございまして、これ読み終わってから知りました。今回7巻読み終わってから、続いてんのってなりましたね。はい、まあ、ということを言っちゃってるんで、もう2人の結末がどういう感じになるかって分かるわけですが、まあ、ここはまあある程度ね物語ですから、よっぽどなバッドエンドを書きたい作家さんの方以外はこういう形で持っていくのはまあそんなにおかしいことではないかなと思いますんで、はい、だから私はもう持っていき方はすごく自然にスッと入ってきましたよ。急展開すぎるなって方もいるかもしれませんが、ここまでの2人のやり取りとかお互いの何て言うかね人生とかお互いそのものを削って
相手のために過ごしている感じっていうのは、そういうとこ結論までポンポンと進んでいってもそんなにおかしいことではないのかなというふうには思いました。で、今回ね新しい新キャラが出てきます、はい、新キャラはですね、まあ、ヒロインのしおり子さんのお母さんがいるわけですけど、まあ、めちゃめちゃまあ強敵なわけですね、非常に頭も切れて頭脳明晰な方なわけですけど、このお母さんの師匠という位置づけになってますが、一応、この方が出てくるんですけど、こいつがね本当にまあ気持ちいいぐらい毒図です。本当にクズすがすがしいぐらいクズなんですけれども、読んでて多分最初の方不快にめちゃめちゃ不快になると思いますが、ちゃんとこの方に対してもすっきりした、結末が待ってますんで、そこは我慢して読み進めていただけるといいんじゃないかなと思います。個人的に良かったところに挙げるほどでもないんですけれども、このね毒図をね主人公が殴りそうな場面があるんですけれども殴らない。ここで殴っても別にね、ああフィクションだから別にまあそういうこともあるよねって感じだったんだけど、ここで主人公が殴りそうだったけど殴らなかった、何もしなかったっていうのは私はとてもグッドだと思います。この物語がすごくね、なんていうか、あのフィクションなんですよ、当たり前ですけどフィクションなんですけれども、なんか妙にこうリアリティのちゃんと感じれるところというかな、なんかフィクションフィクションしない、フィクションすぎてなんかすごくかけ離れた感じになりづらいところ、それこそ実在してる古本を物語に使ってたりとかするわけですから、そういう点から言ってもあんまりにこう現実とかけ離れすぎるっていうのが多分著者の意図にそぐわないんだと思うんですけども、殴らなかったのはめっちゃ良かったなと思いました。はい、良かったところで言うほどではないんですけど、個人的にちょっとしたポイントでしたね。以上は総評です。面白かったですよ。シリーズ完結してよかったなと思います。さあ、あらすじですけれども、今回はですね、6巻の終わりから話が続いていくと、6巻のラストにですね、ヒロインのしおり子っていう子の血縁関係が実は結構ありありと、お母さん登場してるんですけど、前から血縁関係が結構はっきりと、分かってくることになりまして、それがですね、まあ、いわゆるちょっと因縁がある血縁関係というので、6巻は終わっておりまして、要するに7巻はその自身のヒロイン自身の血縁関係と因縁ですよね、それを解決していくというのが大筋のあらすじになります。はい、母親に、昔超難問が出されます、宿題として。ただ母親は当時この問題を解決しません、自分の意思でね。超難問をこうこれを解いてみろバーンと突きつけられるわけですが、母親は当時それは私はこれはやりませんというふうに拒否をします。それを拒否してしまった結果ですね、現代になって娘がこういるこの状態で、娘に対してその問題が突きつけられてくるということですね。もちろん母親もそれに巻き込まれていくわけでございます。夫婦にわたって同じ課題を突きつけられるという状態になるわけですね。はい、母親の古い知人、先ほど言ってた師匠にあたる人間が出てきまして、この人が今回の騒動の中心になっています。いわゆるこの人が問題を起こしてくる立場の人ですね。この人と戦うという形になってございます。まあ、お母さんとも戦うんですけれども、まあ、メインはこのお母さんの師匠にあたる方と戦っていくことになります。題材になっている本は、まあ、大体この本は古本がメインになってますが、今回はまあいわゆるもう王道と王道といえば王道ですけれども、シェイクスピアですね。まあ、皆さん名前ぐらいは本に興味ない、劇に興味ない、そんな方も名前ぐらいは聞いたことあるし、シェイクスピアの作品、シェイクスピアなんて人知らないよって人も作品の名前ぐらいは知ってるはずです。ロミオとジュリエットですね。多分世界で一番有名な、シェイクスピアの作品の中で最も有名なものを一つ挙げろとやればこれになると思いますが、を書かれた方ですね。はい、この方がですね、本、この方の本があるわけですよ。で、表紙にあった4冊の本なわけですけど、まあ、1冊から辿ってったらこの本と同じ本が3冊このように存在しているっていうのが分かってきます。これはもうすぐ分かることなんで、別に確信もったいぶる必要は全くありません。3冊、この、4冊目の、ね、途中で物語の途中で主人公たちが見つけた本と同じ形をした本が3つあるっていうのが分かります。この3つの中に本物があるよと、要するにめちゃめちゃ高価な、それこそ奥で取引されるような本が混ざっているということになるわけですね。それを当てなさいという宿題が出されるわけです。これをこの本編通してずっと解決していくという流れですね。これはまあお母さんに当時出された難問だったわけです。この3冊の中に本物があるよと、見分けてみなさいっつって。で、お母さんがパーンと突っ張ってるわけですね。それが現代巡り巡って、娘さんのしおり子さん、ヒロインの子に出てくると。この3冊で本物を見分けてみるよという形でございます。すごくざっくりと言いました、これあらすじ。あまり詳しく言っちゃうと面白みがだいぶ半減以下になっちゃいますので、これぐらいざっくりとした感じにさせていただきます。はい。
まあ7巻まで読んで、この動画見てる人はもうよっぽど、なんていうか、私がこうやって本の感想を述べるっていう動画そのものを好いてくださってる方か、このシリーズをちゃんと読んでる方か、どちらかだと思いますんで特に読み終わってから多分見てる人が多いんじゃないかなって感じがしますね。もうここまでいくと最初の1巻ってやっぱりね、どうなのかなって分かんないから人の感想で聞きますけど、もうシリーズの途中までなってくるともう自分読んでますよね。多分読んでて、読み終わった後その人がどういう感想を持ってるのかなって見ることが多いんじゃないかなと勝手に私は推察しております。はい、長くなった、すでに長くなってるんだけど、すいませんね、これでまとめてるつもりなんです最終巻それだけいろんな要素があったというふうに思っていただければ幸いです。これカチカチになりますね、すいませんね、カチカチになって、俺が気になるからちょっと外しますね、ごめんなさい。はい、では今回は良かったところと悪かったところを言いますが、まあ、基本的に私のスタンスとして良かったところ2つ悪かったところ1つっていうバランスがすごくいいなと思ってるんで、意図的にこれぐらいにまとめようと思ってます。悪いところはない時はまあないって言いますけれども、まあ、できたらまあ1個ぐらいは上げた方がいいなって感じでちょっと上げてる節もあります。良かったところもいっぱいあるんですけど、さっき言ったあの総評とかでもちょっと言ったんですけれども、大きいなと思うところ2つに絞るようにしてますんでご了承ください。それだけじゃないんですよ、他にもいっぱい細かいところはあるんですけれども、できるだけちょっとスッキリとまとめるという形でそうさせていただいてます。はい、良かったところですけれども、1つ目、これはもうね、ずるいって言われるかもしれないけど、1つはもう絶対これだと、もう終わったってことです。完結した、これがもう一番ですわ、良かったところの。まあ、よく自作の小説を書いてる人とか漫画を書いてる人とか、まあ、今はもうネット上ツイッターとか例えば見るとですね、まあ、昔はもうプロとアマってもう多分バチッと分かれてたと思うんですけども、セミプロみたいな方も結構出てきたりとかしてて、いろんなもう昔に比べるとすごい数の方がそういう活動をされてるわけですけども、よく言われるのは完結させることの大切さって言われるわけですね。やっぱり世の中にある作品の数に対して完結してる作品ってものすごく少ないわけですよね。まあ、連載とか持ってる方は当然完結まで行くわけですけれども、基本的にはまあでも志半ばで、連載ができなくなってしまう方も当然いるわけです。それは身体的な理由だったりとかいうのももちろんありますけれども、人気とかそういうのに振り回されてっていう場合ももちろんあるわけですよね。ただビブリオッコ書道のこれに関しては作者の後書きだったりとか、まあ、自分が読んでる感覚から言うと、おそらく著者の方は、まあ、作者と著者って言うと混じっちゃって申し訳ないですが、あんまり著者って普段言わないんでね、著者の方はある程度自分が書きたいなと思ったことは書けたんじゃないかなって思います。あらすじも書いてありましたけど、後日談とかこいつは実はこの時こう考えてたんだみたいなことは書きたいとは言われてましたが、ヒロインと主人公の2人の物語に対してはある程度書き切った感があるような感想を書かれてましたんで、そういう意味では自分の書きたいことを含めて完結まで持っていけてるということは、これはもう本当に良かった、素晴らしいことだと思います。完結、作品を完結させることの難しさっていうのはね、とてもあるんじゃないかなというふうに私は思いますね。自分もまあ作品を途中でやめてしまってるっていうパターンはちょこちょこありますんで、まあ割と私も続けてる方だとは思うんですけども、やっぱあるんですよね、こういうゲーム実況みたいな、こういう YouTube に残る形でゲーム実況ってもそうだし、自分で書く小説もそうですけど、途中で止まってしまってるっていうのがね、やっぱあったりしますんで、完結させることってのはとても大切だなと思います。綺麗な形で終わらせてくれたことっていうことに関しては本当に最大級の賛美ですね。一番良かったところだと思います。これ1つ目、2つ目ですけれども、これはですね、ヒロインと主人公の結末があると言いましたが、この2人の紡いでいく、これから先続いていくだろう、まあ、この続きさっき言いましたよ、この2人の子供が出てくる話がもう別のシリーズあるっていう話はしたんですけども、これを除いても今後2人がどう過ごしていくかっていうのが想像できる。多分この7巻まで読んだ人はヒロインと主人公だったらこういう人生を歩んでいくんじゃないかな、こういう場面になってもこうしていくんじゃないかなっていうふうに多分容易に想像できると思います。この7巻のラスト、ちょっと含みがある終わり方になります。つまり2人がこうしますダーンっていうよりも、こういうこともできます、こういうこともできますっていう選択肢をこう結構ちょっと渡された状態だけど、2人の関係性はこれからこういう風になってきますよって感じで、含みがちょっとある、その課題っていうか、それは残したまま進んでいきますみたいな感じで終わるんですけども、多分この2人がどういう風に歩んでいくかっていうのはみんな想像できると思います、安易に。私はこの2つの課題もこういう風に2人だったら解決するだろうなってすごく簡単に想像できました。それは一重に、まあ、この7巻の力だけではないわけです。1巻から7巻までの積み重ね、そして結論へに対しての道のりとか、そういったものがこうちゃんと積み上げられてるから、それが丁寧だったから想像できるものだと思うんですよね。だからそういう気持ちにこの7巻を読んで慣れてるっていうのはとても良かったところなんじゃないかなと思います。まあ、7巻の感想っていうよりもこうシリーズ全体を通しての良かったところみたいな言い方になっていますけれども、やっぱりそれは7巻を読んだから発生していることだと思うんですね。6巻までだったら発生しなかったわけですから、やっぱ7巻できちんと一つ終わらせてるっていうところで、2人の今後の物語が想像できるようになってる、
ね、そして多分それは間違ってないだろうなという気持ちになります。その積み重ねの度合いっていうのはとても素晴らしいなというふうに思いました。これは良かったところでございます。はい、もう後ろに猫ちゃんがね、ちょろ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 してて音がしてますけど。はい、以上2点ですね。はい、今共感していただいた方もいるし、うん、そんな2点っていう方もいる。あのね、あんまりちょっと踏み込んだ良かったところを言うと、ネタバレになるんですよ。すごくなっちゃうので、あくまでこういう形させてください。まあ、さっきちょっと主人公が殴らなかったところが良かったっていうのと、個人的にちょっとね、あの中身のちょっと入った話をするとすればそこっていうふうに思っていただければなと思います。はい。じゃあ、悪かったところ、気になったところを伸びていきたいなと思うわけですけれども、まあ1点だけ述べさせていただこうかなと思います。人によると思いますし、この本を全部読んで自分でこれ感想を書いたんですけど、感想を書いたの、一応ね、ちょっと他の人どういう感想を持ってるのかなってどうしても気になったんで、ちょっとだけ、レビューを覗かせていただきましたけれども、同じこと書いてる方いました。はい。私がこう、悪いところって思ってこれぐらい書いてるんですけれども、その中の、あ、全く同じっていうポイント書いてる人がいたんで、やっぱ気になる人はいるんだと思います、これ。はい。悪かったところですね、お母さんの気持ち、これがね、個人的にはいまいちですね。はい。まあ、著者の意図は、なんとなくわかりますが、私はちょっといまいちと言わざるを得ないかなと思います。このビブリア古書堂のシリーズの中で最大の謎の一つである、お母さんがどういう気持ちでどういうふうに動いていたのかということですね。お母さんね、これもすごく序盤の方からもはっきりしてるんですけれども、娘二人と自分の旦那を捨てて世界中を飛び回るという決断をするわけです。で、ヒロインはずっとそれが不満なわけです。なんでいきなり家出てったんだっつって、みんなを残してっつって。これは理由はね、6巻まででは語られないんですよ。この7巻ではっきりします。なんでお母さんがそういうことをしたのかってのははっきりするんですが、これがね、正直拍子抜けだな。うん。序盤の方でそれっぽい理由が出てくるのよ。ああこれが理由だったねってなってんだけど、そこで正直ね、拍子抜けだと思ったから俺は深読みした。いや実はこれの裏にはこういうことが隠されてたんだよって来るんかなと思ったんだけど、ない。いや、もしかしたら私の読解力がものすごく悪いから気づいてないだけかもしれないけれども、少なくとも私では気づけなかったぐらいに、ない。正直拍子抜けっすね。お母さんが家を飛び出した理由弱いなと思いました。いくらなんでもちょっと弱いんじゃないかなっていう感じですね。本のためにどんな手段でも、価値のある本を読むため、手に入れるためにはどんなことをする、そういうことをこう布石として何回も積み重ねてる、だからこういう行動に出たんですよ、つながるんですけど、あーちょっと弱いっす。正直弱いなって思いました。はい。でここだけじゃないのよ、ここだけじゃない、ここ以外にも実はこの巻の中だけでも気になるとこあって、まあ今までからそういう近い行動はしてたんだけど、この巻でも特に気になるなと思ってて、なんていうか7巻の中でもいろんなこのお母さんとの行動をするわけです、まあ、特に主人公に対してものすごい行き過ぎたことをするんですけれども、いろいろしていくんですけれども、最終的な結論の部分だけで言うと、全部娘のことを考えて娘のためを思ってちょっとそういう行動をしてましたと読み取れる書き方になってます。私はそういうふうに読み取りましたが、納得はせん。納得はせん。娘のためを思ってこういう行動をしてたんだっていう風になってんだけど、それでも行き過ぎだと思う。ちょっとやりすぎだと思う、正直。うん、そら無理。いくら不器用とは言えっていう感じですかね。特に主人公に対してとか、ヒロインに対して。主人公に対してはもうはっきり言って言い過ぎですね。うん、これも実世界で言ったら、これも本当にクズです。これは本当にクズですけどね。で、ヒロインに対しても、自分の娘に対しても、お母さんは自分で言ってるわけです。自分の人生ってのは自分で決めるんだと。人に決められるもんじゃないと。今自分がこうしたいっていう判断のもとにやっていくもんだっていうのは言ってるんですけど、自分の娘にはそういう部分を全く配慮してないわけですよ。ね。で、娘は逆に言うわけです。お母さんのかつてのセリフを。自分が選ぶんだって、自分の人生、自分が選択していくんだっていうのを言うわけですよね。まあ、そこがもしかしたら作者の狙いだったってとこあるかもしれませんね。かつてお母さんが言ってたそのセリフを娘が言ってますよっていうところに繋がっていくんですけども、その原因になってるお母さん、自分の発言とのその若かりし頃って言ってもさ、一応もう当時結婚して娘もいるわけですよ。学生時代の時に言っとるわけじゃないわけですよ。そのもう娘もいて結婚もしててっていうような状態の自分が言ってた発言と全く逆、そうです。まあ、むしろそれに配慮全くできてないような行動をするっていうところが、なんていうか自分自身、過去の自分に唾を吐かれてるんですけれども、昔の自分っていうよりもついこの間の自分に唾吐かれてるみたいな感覚にちょっと陥っちゃうなっていうところでございますね。うん、おっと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 。
すごいダッシュで、ちょっと今猫がダッシュしたらカメラ動いちゃいましたけど、ね、すいませんね。はい。で、もう一点あって、お母さんに対しては。このさっき言ったみて、3冊の中から本物を当ててみなさい、どうだってやってくるわけです。で、ヒロインがどうして3冊の中から本物を当てるかっていうのは、とても丁寧に、丁寧に描かれてるわけです。いろいろね。こう、こう、こういう部分からヒロインは、私はこれが本物だと思ったんだぜって出てくるわけですよ。当たり前ですよね。これはもうヒロインですから。で、お母さんもこれに参加してるわけですよ。この3冊の中でどれが本物なのでしょうかって。これは娘との勝負なので、お母さんがどういう結論になったかは言いませんが、なんでお母さんが3冊の中からそれを選んだとかっていうのは、出てこない。出てこないんですよ。で、本編を読んでる限りは、お母さんがそれを当てるチャンスっていうのは全然なかったような気がするんですよね。超人的な能力で当ててるとしか思えなくて、その超人的な能力なんなんっていう感じですね。本当に今まではなんかこういう風に同じようにヒロインと辿ってきた、ヒロインよりもちょっと察しがいいから予想がついてたみたいな書き方だったかなと思うんですけれども、今回の件に関してはお母さんマジでなんで分かったの、なんでそれを選んだのっていうのがちょっとね、説明欲しかったなっていう感じは個人的にはします。はい、ということで、お母さん絡みのことが結構気になって1個でも結構喋っちゃったんですけど、まあでも一番はお母さんの気持ちっていう部分がまあちょっと拍子抜けですかね、個人的には。正直なこと言うと、まあでも途中の間の時に私感想動画で言ってたけど、お母さんにはずっとクズでいてほしいと。なんか実は娘のためを思ってすごくやってていいやつでした、お母さんと仲直りちゃんちゃんハッピーエンドみたいなのは望まないって言ってて、その通りにはなりました。はい、のでそこは良かったなと思ってます。以上です。はい、随分長く話してしまいましたね。本当にね、今回ちょっとシリーズが1個完結したんで、完結したってことで話させていただくと、シリーズ通して面白かったですね。ビブリオ古書道シリーズはすごく楽しく読ませていただきました。お名前だけ知ってるシリーズでしたけれども、まあ、かつての私は本を読むの別に好きではなかったですから、今は結構すごく楽しくいろんな本を読ませていただいて、次の本も読みたいなっていうのがいっぱいできていて、読書楽しいなって思ってますけど、まあ、かつての私は全然好きではなかったです。かつてって言っても、しかも結構最近まで好きじゃなかったなと思います。なんで急に好きになったのか自分でもよく分かりませんが、名前しか知らなかったこのシリーズを手に取ってよかったなと思ってます。人に勧めるっていうのでも、結構本もまあすごく好きで読むの、もう1日とか1週間に1冊以上すげえ読むとか、もうゴリゴリ難しい本読んでるみたいな人にとってみると、まあレベル的にはちょっと下がるのかなって感じはしますけど、読みやすいですからね、ただ楽しく読む、物語としてはいいんじゃないかなと思います。で、古本の話がやっぱり中心になってくるわけですから、こうちょっとジレンマなところあるんですけれども、やっぱ元ネタ、元の古本のことを知ってると楽しみがブワッと広がるんだろうなと思います。ただなんていうか、あんまり普段本読まないなって人も何回じゃないわけです。俺みたいに元の本のことをあまり詳しくなくても楽しく読めてる。で、そこからむしろ元の本読みたいなって気持ちにこうさせられてるっていうところもあったりしますんで、そうじゃない人にもおすすめできるっていうので、割とこう古本の知識がある人にもない人にもこう等しく勧められるようになってるんじゃないかなという気はしますね。よくできてるんじゃないかなというふうに思います。だから私はこの2人、主人公とヒロインの子供の出てくる話もちょっと買ってみたいなと思って、早速欲しいものリストに入れましたからまた読んでいくんだろうなと思います。はい、まあ、シリーズもなんで続いていくとね、なかなかちょっと感想もいらないなっていう方もいるかもしれませんが、また読んでつらつらと感想は喋っていくんだろうなと思います。もちろん、読みたいなと思って、もう山積みにされてる読みたいものリストの本これもどんどん消化していきたいなと思う所存でございます。はい、そんな感じでございましょうか。随分長くなりましたけれども、これにてビブリア古書道シリーズは全部読み終わったということで、一旦ちょっとシリーズクローズという形ですね。はい、面白かったんで読んでみないなって方はよかったら、まあ映画とか漫画でも発売されてますんで、興味ある方はそっちから入ってみてもいいんじゃないかなと思います。はい、ということでございまして、今回はここまでになります。見ていただいてありがとうございました。またよければ何か別の動画等でお会いいたしましょう。ということで、お疲れ様です。